何なの？憎い。お前たちが憎い。セーラー戦士。憎い。お前たちが憎い。今の夢は。この私を差し置いて。
今に見てらっしゃい。なんだってのよ、まったく。変な夢は見るわ。それで寝直したら遅刻で立たされるわで。全然ついてないわ。これで来週の校内新聞かなんかには。学園の長、遅刻で立たされる。とか乗っちゃうんだわ。不幸。ベイちゃん。なんだ、みなこちゃんじゃない。
アルテミスにいきなり言われて、私もめんくらってるのよ。
ね。猫のくせして自分を何だと思ってんのかしら。自分の言うことをはいはい聞くと思ったら大間違いってことを思い知らせなきゃ。サボろうってのは分かったけど、それでどうするの？どっか行くの？そこまで考えなかったな。ルナたちのことだから、そこいらの場所じゃすぐ見つかっちゃうんじゃない？思い切ってうーんと遠くに遊びに行くってのどう？